ロウソク足を見るだけで簡単に100万円稼ぎ出すことが可能となります。はい、どうもバイナリー投資塾の陽介です。今回は軍資金5000円で十分です。視聴者が3時間で100万以上稼ぎ出した推力の法則、これをねあなたに伝授します。まあ、結論から言いますが、今回インジケーターは一切使いません。見てでしょって、それって無謀じゃないって思いますよね。ですが安心してください。今回ロウソク足から読み取れる情報、これを根拠としてエントリーしていくので、インジケーターをねこうどんどんたくさんね加えるよりも期待値が高いんです。それに本編ではエントリー条件だけではなく実際のねトレード映像なんかも用意してますので、この動画を見るだけで全てが完結します。本気でね稼いでいきたいって方はこの動画を必ず最後まで見るようにしてください。それではね早速解説をしていきます。本編スタート。はい、ということで今回はね推力の法則ということで、まあ早速お話ししていくんですけども、今回の内容はこちら。まず推力の法則とはっていうところで、まあ細かいねこの法則についてお話しした後に、まあ条件だったりワンポイントアドバイス、あとは実践ですね、まあおすすめの通貨ペアなんかもお伝えしていきますので、くれぐれもね飛ばし見せずに見るようにしてください。じゃあちょっとねやっていくんですけども、今回のね推力の法則は一応1分を推奨してます。なんで MT4 ね開いていただいて、こちら M1 と設定するようにしてください。それがねきちんとできましたら準備としては OK です。でまず今回のこの推力の法則についてなんですけども、この推力の法則っていうのはねプライスアクションに基づいた法則になります。ちなみにあなたはプライスアクションっていう言葉ご存知ですか？まあ、簡単に言うとねプライスアクションっていうのはロウソク足の動きから相場を判断するテクニカル分析についてです。まあ、テクニカル分析のための指標の中でも最もシンプルなロウソク足を理解し、プライスアクションを覚えるとその他のテクニカル分析もより分かりやすくなるんです。でこのプライスアクションで使うロウソク足を見ると、じゃあ何が分かるのか。ロウソク足は始め値、終わり値、高値、安値の4本値と呼ばれる4つの数値から成り立っています。で今回注目してもらいたいのは高値と安値の部分なんですね。ロウソク足が常に更新されることが条件となるような法則です。でこの推力って、まあ、別名スラストとも言ったりするんですけども、トレンド継続のプライスアクションの基本はこのスラストなんですね。まあ本当にちゃんとした用語あるんですけども、じゃあこのスラストアップっていうのは全期間の高値を更新して終わり値を形成していること、まあロウソク足は陽線であることですね。反対にスラストダウンっていうのは全期間の安値更新して終わり値を形成、まあロウソク足がこの場合でいうと陰線であることですね。それぞれの上昇トレンド、下降トレンドの継続が予測されるプライスアクションです。長期間もしくは大きく価格が動く時ほどこのようなスラストが何度もチャートに現れます。順張り、まあトレンドフォローですね、こういったものでエントリーするのが有効的な法則になりますので、条件等はしっかりと見ておいてください。まあ条件自体はねめちゃくちゃ簡単なんですけども、まあこれらがね半エントリーポイントになります。まあ簡単にねちょっと最初にお伝えすると、で5本連続高値更新ね、それを確認したら次の足から半エントリー、たったのこれだけなんですよ。めちゃくちゃ簡単なんですよね。まあちょっとチャート見てやっていくと、こっちですね、ここが条件一致しているポイント、1本、2本、3本、4本、5本ね、この5本連続陽線であることで、なおかつ5本ともね常にこう連続で更新、高値更新していることなんですよ。まあ陽線でいう高値って最初ここなんですけども、ここで勝って、じゃあここでね勝ってて、ここで勝ってると、でこう徐々にねどんどん上がってきて、こういうふうにね同じ陽線でさらにこう右肩上がりになっている状態ですね。この状態を確認したら次なしからハイエントリーをかけていきます。そうするとこのようにね陽線が形成されてますので、しっかりと勝つことができるんです。まあここもね同じように1,2,3,4,5 と5本目ね、5本ともこのロウソク足が陽線であることで、なおかつ高値更新をすることですね。それらの確認をしましたら次なしでハイエントリーとなります。そうするとここでね陽線が形成されておりますので、しっかりと勝つことができています。で条件自体はねそんな難しくないので、ある程度ねもう頭にちょっと入ってきてるかなと思うんです。そしたら実際のねこうエントリーするタイミングっていうのをね間違えないでもらいたいので、半エントリーのね実際のトレード映像をご覧ください。はい、そうしましたらそろそろね条件一致しそうですね。
1,2,3,4,5 と、まあ、5本連続でね今陽線形成されてますので、うん、10万円でね今ハイエントリー1本だけかけました。でそれぞれのねロウソク足が、まあ、常にこう更新し続けるっていうのがね条件となりますので、まあ、ただね陽線がこう5本並んだからエントリーではないんです。このね5本形成されるまでの間に高値更新してなかったら、まあ、エントリー条件としてやっぱカウントもしませんので、まあ、そこはねちょっとくれぐれもご注意いただきたいなと思います。まあ、条件はね、まあ、本当特に難しいことなくて、5本連続でまず陽線が形成されてることで、まあ、さっきも言いましたけどこの5本連続でね高値更新されてること、これがちゃんとね確認できましたら次の足からハイエントリーをかけていくと、たったのそれだけです。でまあこの方法だけでもね十分こう勝率取れますけども、まあさらにね期待値こう高める方法とかもありますので、まあ、そのあたりもねちょっとよく聞いておいてほしいなと思います。はい、そしたらね今もうそうこうするうちにしっかり陽線形成されましたので無事勝利することができました。で10万円でねエントリーを行っておりましたので9万円の利益の獲得となります。でここでね、まあ、先ほどもお伝えしたんですけどもトレンド相場との相性がいいんですね。なるべくその勢いにね準じたエントリーが理想ということです。ただそんなねトレンドの勢いをね確認するの難しいよとかいうどっち向いてるのか分かんないよっていう方もいると思うので、これをね簡単に可視化する方法っていうのが存在します。ここにあるインジケーターを加えるんですね。そのインジケーターは ADX になります。ちょっとまあ試しにね入れてみましょうか。インジケーターのトレンドの中にありますこちらアベレージディレクショナルムーブメントインデックス、こちらを選択してください。とするとこういったね設定画面が表示されます。で今これモザイクが変わってると思うんですね。まあ、こちらはまあ動画内でね受け取り方法をお伝えしているので、まあ、しっかりと見落としのないようにしておいてください。で正しいものがね設定できましたら OK ボタンを押していきましょう。はい、そうするとねこういった形で出ます。でこの ADX の使い方なんですけどもめちゃくちゃ簡単です。このレベルラインに対してこの ADX の、ね、メイン線がそれより上を推移してるとその、ね、方向に対しての勢いが強いっていうことを示しています。なので例えばねこういったポイントで条件が一致してますとメインチャートだけ見た時に一致してるとなったとしても、まあ、この、ね、レベルラインより下にいる状態になってますのでそういったポイントはエントリーを避けたりとか一目でこういった、ね、避けるポイントも、まあ、分かるようなインジケーターになりますのでまあ、補助的に使っていきたいって方は、まあ、ぜひちょっと取り入れてみてください。はい、そうしましたらこちらがねローエントリーポイントになります。まあ、ローエントリーもね条件としてはめちゃくちゃ簡単なんですけども5本連続でまず陰線が形成されていること、1本2本3本4本5本ですね、こういうふうに、まあ、陰線がね形成されていることをまず確認してください。で5本連続安値を更新していること、ここからスタートだとしてじゃあ OKOKOK とでここもね OK なの確認できましたら次の足、まあ、6本目ですかね6本目のこう始めるんでねローエントリーをかけていきます。そうするとこのように陰線が形成されておりますのでしっかりと勝つことができるんです。でこれ何なのって気になってる方いると思うんですけどこれまあ十字線なんでね、まあ、普通に見たら問題ないと思うんですけどうっかりね陽線扱いしてエントリーしちゃったとかってなるとじゃあここはね軸となりますので次の足半エントリーに負けちゃってるんですよ。なんでくれぐれも間違いないにするっていうのだけは絶対にちょっと覚えておいてください。そうしましたらエントリータイミングをね掴んでもらうために一応ローエントリーの実践のトレード映像もありますのでそちらをご覧ください。はい、そうしましたらまあローエントリー条件がねちょっと揃うかどうかこのままいけばねエントリーできるんですけどもちょっと際どいですね。うん、まあ条件一致のね確認ちゃんと取れたので今ローエントリー1本だけかけました。まあちょっと陽線か陰線がねちょっとこう微妙なとこだったんですあれなんですけども、まあ陰線だったから今エントリーはしたものの、まあこれね仮に陽線だった場合はもう普通にねスルーするポイントです。まあ条件がね5本連続でまず陰線が形成されていることで、なおかつこの5本ね連続で安値をちゃんと更新していることなんですよ。更新し続けてる状態がね確認できたらエントリーなので、まあちゃんとね今回はエントリーができました。まあこのままねちょっとまず結果の方を見ていきましょうか。そうしましたらしっかりとね陰線が形成されましたので無事勝利することができました。まあ10万円でねエントリーを行っておりましたので9万円の利益の獲得となります。
それではここでおすすめの通貨ペアをお伝えします。まあ、今回ね解説をしてきた通貨ペアでもありますが、一応ね推奨している通貨は全部で3つあります。まあ、ターボ7通貨から見てね一応3つを絞ってるんですけども、まず1つ目が AUD JPY、 まさに今回のチャート画面ですね。で2つ目、 USD JPY、 まあ王道だねドル円です。そして最後 EUR USD、 こちらの3通貨がまあ比較的ね期待値が高いこう通貨ペアになりますので、まあ、ちゃんとね結果につなげていきたいっていう方はここも合わせてちょっと取り入れていってほしいなと思います。まあ、今お伝えしたこの通貨ペアね意識するだけでも期待値爆上がりします。ブスだと思って一度ちょっと試してみてください。ではここでちょっとプレゼント情報に入っていきましょう。今回のね手法でメインとなってくるこの推力の法則、これでさらに勝率を上げるために ADX 使ったの覚えてます？まあ、今も入ってますけども、この ADX の設定値がものすごく重要になってきます。適当にね入れてるわけじゃないので、正しい設定値でやりたい方、ちゃんと結果につなげていきたいって方は、これからねお伝えする条件を満たした方には全員にちょっとプレゼントをしていきます。でそのプレゼントの入手方法なんですけども、全部で3つあります。まず1つ目が僕のチャンネル登録とこの動画の高評価ですね。そして2つ目、インスタグラムのフォロー。まあ、僕ね最近ちょっとまあインスタちょっとバリバリやってますので、まあ、そちらねインスタとかのフォローもしておいてください。概要欄とかにもね URL を貼ってあります。で最後キーワードの送信ですね。僕に LINE の方でメッセージを送ってもらいたいんですけども、その肝心なねキーワードが推力の法則となります。でまだ LINE 登録しないよって方は、今表示中の QR コードもしくは概要欄の、ね、URL から飛べるようになっています。それができたらやってやることが分かるスクリーンショットもしくは写真を撮って僕の方まで送ってきてください。全て行ってくれた方限定でプレゼント配布しますので、まあ、非公開になる前にね必ず受け取るようにしてください。それでは今回はこの辺りでおしまいにしたいなと思います。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。